それで実験っていうのがそのすごい山の登ったり下ったりするタイムトライアルっていうとってもさ検定されたもうすごい一生懸命走っちゃうというそういうのに使うとさそのよしわしなんかよくわかるから。それでフォークはまあ、トロンプスの 1.05 っていう厚さの、まあ、普通出来合いであるんでは一番丈夫そうなフォークで、それを使って。丸に近いと横構成も出てくるんで、それでまあ、これを使って作ったんだけどね。地面からここって言ったら70センチとかあるわけでね、70センチでこじるわけだから、はい、ものすごい力がかかるから、それでそのためにこの補強を入れたんで、まあいろいろあって下だけ大きな目にするとかあるんだけど、こういうのはみんなね特別なもんじゃなくても普通のソロの当たり前にある部品をなるべく使ってて、特別なものっていうのはほとんどない。だからそのソロの中でもタンデムみたいな荷重かかってるのに耐えられるような出来合いの、これはタンデムで出してたニードルベアリングを使ったヘッドコモノとかね、そういうものを使って対策しているわけ。35キロぐらい、まあ40キロぐらい前だったらこの補強なくてもいいんだけど、坂の下りなんかだとすぐ80キロとか85キロとか出てくるからね、そうするとその時のフォークが負けないように、それで、ね、そのためのフォークの補強材という、それでブレーキかけた時も補強してるからフォークものすごい
食らうだけに力がかかんないで、他にも逃げると。で、ついでにブレーキも台座が開くんで、それをないようにって。なんかまあタンデムは初めて作った時からみんなその台座が動かないっていうのは作ってつけてた。このアールももうほとんどフォークと同じアールにしたって、まっすぐの方が丈夫だけど、そうすると全く動かなくなるんですね。そうするとまあ乗り心地悪いんで、で補強と乗り心地両方両立さる両立するようにと。まあソロの場合には軽いし、そんなにスピードが速く出ても大丈夫なんだけど、これはまあフレーム自体が自転車で大分で20キロぐらいもあるし、そこにまあ65キロの人がそうすると 150キロとか、それが80キロとか85キロからそれで100止まるにはそれなりのブレーキにしなければ止まらない。そうすると、まあ、まあブレーキでここで止めるんだけど、本当に止まってるのは車輪の道路と接しているところだからね。そうするとその力が後ろの駆動と違って反対の力がかかるんで、それで反対の力に耐えられるようにスポークを両方外に出して、でまあ一応それよりこれブレーキにかけても耐えられるんじゃないかというふうに組んでる。何にもありません。はい。はい、どうも。はい。
これは一応出来合いのこういう千鳥で倍力装置にするっていうんで、倍力にはならないんだけど、これが平行じゃないからね。それでまあ倍にはないけど 1.75 倍くらいになるだろう。で、なぜ後ろだけにこういうのがついてるかっていうと、まあ後ろに人が乗ってるからこうブレーキかけても後ろが持ち上がるってことないんで、で後ろをこうやってすごく開くようにしてる。これがついたんで、そのタイヤ取るときにこういうところのクイックが外せないのね。それでそのためにクイックを外すためにまだここに一つクイックが入ってて、それでこれを外すと、まあちょっと面倒くさくなるんだけど、まあそれは仕方ないんで、こういう物理的なその力を増やすっていうとみんな動く距離が減ってっちゃうから、なんかまあ余計なこういうものをつけないといけないから、その150キロとか160キロの重さをこれでだけで止めるわけでしょ。そうするとそんな太さがないわけね。なんか曲がっちゃってこう曲がってきちゃうのね。そのためにこう補強してると。ついでにこれついただけでこう開くのも減るし、それで前にもつけてて後ろにもあるから位置をかなりよく効率よくブレーキは作動すると。一応これ地雷スなんだけど、幅を135にして、それでしかも、これは7段なんだけど、刃間隔は8段と同じにちょっと狭くして、なるべくそのおちょこの量を減らすという。
しんどいのは上しかこう力がかかんないけど、あまりにもこう、やらなかった。それでまあ、これだけではダメなんで、その別の対策として、補助スプリングって入れて、まあなんとかなるだろうという。だからこうなってくると、ここでまあもう下に行っちゃってるからね、あんまり弾くのに効いてこないんで、という。それでこのまま引っ張ってると、あのこのテンションスプリングじゃなくてリターンスプリングの力よりこっちが強かったら、こう変速した時にこうやってこっちまでなかなか来なかったりするわけね。この場合だとこうやってこっちに引っ張っちゃってるからね。それでこう、これの力がこうないわけ。斜めに外に引くようにして、そうするとこうやって普通に変速すると、これがなしの場合にこうやったらもう来ない。だからこの補助スプリングっていうのがあり、リターンスプリングも兼ねてるっていう。でこれがまあこの辺にあったらいいんだけど、今度は足に当たると邪魔くさいんで、だからまあその戻ってきてあんまり引っかかんない最低の角度になる場所っていうのに、なんでこれがここにかかってないか。こうやって来ない。こうやって来ると。戻ってくる。